どうも、おっさんシューターのタカです。今回の動画はリーグ戦の第4試合目となっております。今回は相手が人数が揃わなかったため、不戦勝という形になってしまいました。ですが、運営の方が練習試合みたいな形で試合をやらせていただきました。本当にありがとうございます。試合の中の出来としては、スリーポイントがしっかり入って良かったなと思っているのと、ハンドリングとパスが少しずつ改善できているかなっていう風に感じました。そこを注目してほしいなと思ってます。それでは試合どうぞ。
最後までご視聴ありがとうございます。今回スリーポイントが4分の3で成功しておりまして 75%、 めっちゃ決まったなーっていう形でした。レイアップを1本外したのとスリーポイントを1本外してしまったので、そこはもったいなかったなっていう。全体でもシュート5本しか打ってなかったんだよね。後々動画を作ってる時にもうちょっとシュート打っとけばなっていうのを少し反省しました。ただあとピックアンドロールでちゃんとパスが2回かな出せたのと、あとは作り直しが自分の中でできなかったことができたので、そこはいい収穫だなと思っております。それぐらいですかね。それではまた次の動画で会いましょう。バイバイ。